暑くなってきたら、夏らしいこれ、食べたくない？うちでは夏の風物詩、旬のが美味しいよね。トウモロコシ好きもうなびっくりするほど、甘くて美味しいよ。ヒゲは残さず洗って3等分にカット。硬いから気をつけて。芯から粒を外すよ。身を芯に残さないように。炊飯ジャーにほぐし入れて、塩小さじ1強。混ぜ混ぜ。芯も入れるよ。芯から味がしっかり出る。セットして。P。炊けました。匂いがもう美味しい。芯も後でかじります。熱いうちに。混ぜ混ぜ。絶対美味しい。たまらん。